からシュノーケリングをしに行きます。今回はシュノーケルの道具を持ってきたのでこれを使います。で、この黄色のライフジャケットが必要なので、これは無料でレンタルできるみたいです。車椅子タイヤが大きいです。さあ行ってみましょう。人が全然いないです。若干
まだゆっくりしてる人いますけれども、もう4時なのでもう戻らないといけないですね。こちらお土産屋さんです。もうクルーズまもなく終了です。クルーズのキャスタウェイケイの時間もまもなく終了です。楽しい。また来ます。ルームキーを見せる必要があるのでルームキーを出します。現在14時17分です。すごい列です。ジェットスキーで最後のチェックを行っているようです。ルームサービスを頼みまして来ました。ルームサービス、はい、こちらは BLT、 こちらがトマトスープ、BLT、 もう一個 BLT です。料金に含まれているのでチップさえ払えば自由にルームサービス頼めます。ではいただきます。